立花さんが、大津さんに対する和解を求めてるとか、ひろしさんもこれ知ってますか？なんか今、和解を求める方向に、立花さんが求めて始めたんですよね、大津さんと。昨日ぐらいに上がってた動画の話ですかね。ちょっと見れてないんですけど。和解を求めてるっていう感じではないんじゃないですか。和解する意思はこちらにあるけど、まあ、向こうにはないでしょうね、みたいな感じじゃないですか。そういうことなんですか。多分。いや、だから、大津さんはなんでここまで、黒川さんとかもいなければ、もう和解認めてもいいんじゃないかなって思うところもあるんですけどね。どうすか、ひろし君。俺は多分それやってないと思うんですけど。いや、難しいんじゃないですかね。やっぱ、もう、ここまで来ちゃったら、もう、引くに引けないっていうか。ただ、自分、この間、ひろしさんが、立花さんにお会いしに行ってる別府の、あれ見て、ひろしさん、やっぱり、ちょっと良かったなっていうか、感動を覚えましたよ。ひろしさんのその行動力に。別府のお湯かけフェスですかね、先週末の。はい、あれは、堀江さんからちょっと直接お誘いをいただいたので、まあちょっとそれは行かないかなという感じで、まあ行ったんですけども。で、まあ立花さんがそこにいらっしゃって、はい、まあ一応その LINE ではもう6月にね、一回、まあそのいろいろすいませんでしたと、僕は謝罪をして、それで、関連する動画とかも全部削除をしたんですけども、まあ直接そこから顔合わせてなかったので、まあ、それでまあ改めてちょっと直接お詫びをしたということですかね。これであれば、もしかして、ひろしさんはターゲットからは外れるんですかね、立花さんの。裁判ですか？裁判。なんかどうなるんですかね、でもな、訴えるかもしらんけどみたいなことを言ってたんで、まあどうなるか分かんないですけど。まあ別に。裁判自体は、その、どんどん進んでいくだろうけど、ひろし君の名前もそこに出るけど、ひろし君に対して何も求めないっていうこともできるじゃないですか、裁判って。まあそうですね。そこで関与してた人物としては名前は出るけど、じゃあ損害賠償請求するときにひろし君の名前をそこに載せるか載せないかっていうのはそれは立花さん決めれることなんで、なんか外れそうですよね、うん、鴨さん。そしたらもしかしたらひろしさんは特にお咎めなしというか、別にひろしさんはいいかって和解だから、ま、結構僕前から言ってますけど、ひろし君はめっちゃいい時に抜けたよなって僕いつも動画で言ってた。言ってますね、鴨浦さん言ってます。いいタイミングで抜けたと思いますよ。あのタイミングは。いや、限界でしたね、さすがにちょっと。もう、うん、あそこまで、まあ、そのね、青白地に間入ってもらって、一回ちょっと、立花さんと、まあ、オフレコの場で会う場をね、まあ、作るっていう話をね、うん、まあ、大津彩香さんにしたわけでございますけど、それを、突っ張りやがってですね、うん、そこまで青白地にもう何回も迷惑かけて、それでめちゃくちゃ頭下げてんのに、何してくれとんじゃっていう話で。もう本当に、もう、たまったもんじゃないですよ、もう、本当ふざけんなっていう、まあ、感じで。もうちょっとこれはダメだなっていう、まあ、かなりのことをやったんですよ、当時。そう。僕としては多分、はい、まあ、できることはほぼ全てやったと思うんですけど、それでももう動かなかったっていうか、うん、その問題の解決に乗り出さなかったんで、あ、これはもうダメだと思って。うん、はい。うん。この人のコメントにも、やっぱりそうですね、若干の情状酌量の余地はあると思いますって、ヒロシさんに関してはっていうことで、うん。うん。こうやって謝りに行ったりしてるっていうことは、まあ、立花さん自身は基本謝ってる人に対してそんなにきつくはいかないと思うんで、もともと、まあ、君はそういう人って分かってるからって立花さん言ってたけど、まあ、割とひろし君って結構自分の立ち位置をガッと一気に変えることができる人じゃないですか。立花さんと仲いい時もあれば、いきなり反面に回って、しばらくちょっと数ヶ月配信してみるっていうことが、普通の人はができないことをさっとできる人なんで、そこは立花さんも分かって、てると思うんですよ。だから心の底から立花さんのことが嫌いでやってたんじゃなくて、うん、なんかちょっと YouTube 的にそういう立ち位置を持ってたっていう雰囲気も、うん、多分立花さんは分かってるんじゃないかなと思うけどね。確かに立花さんも YouTuber の一面もあるから、ひろしさんの気持ちだって分かるんじゃないですか、やっぱり。そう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 、まあ、あとは一応これなんか大津さんとの裁判に証言で出てくれ、多分ひろしさんですよね、多分。ああ、うんうん、はいはい。あ、もう全然全然もちろん、はい。これは出ていくんですか、やっぱ証言に。必要であれば全然、当然、はい。だから、立花さんがひろし君を証人として、ありのままをちょっと証言してくれて、裁判所って嘘つけないんで、うん、実質裏ではこういうことも言ってたし、こういうことも言ってましたみたいなのも、もしあれば、裁判上でどんどん言っていったらいいんじゃないか、うん、と思うけどね。うん、それが、まあ、裁判で必要なのであれば、全然それは出ます、出ます、もちろん。はい、だって、このままだったら、大津さんが本当代表権で、そのまま続行っていうか、大津さんで行きそうですもんね、この判断だと。総務省の一番最新のやつですよね。今のところはって感じだね。うん、ただ、鴨倉さんなんか、立花さんが大津さんに代表でもいいけど、うん、5億5000万円は支払ってね、みたいなこと、うん、さっきなんか切り抜き見てたらあったんですけど、うん、それはもちろん大津さんが党を引き継ぐなら、そういったお金は、まあ、払ってもらわなきゃ困るよっていうことですか。いいものだけ引き継ぐっていうことは、会社にしても何でもできないじゃないですか。
できないですね。だって会社が抱えてる借金とか負債とかも、はい、ひっくるめて社長が交代してもその人に引き継ぐわけなんで、だからいいものも悪いものも何もかも引き継いでくれよってことじゃないですかね、多分。あ、それを引き継がないで代表だけっていうのは都合良すぎですもんね、今度。で、僕ちょっとひろし君に直接聞きたかったんですけど、大津パパって呼ばれる人が、まあ、いる、宗則さんがいるじゃないですか。僕、黒川さんと立花さんに対して黒川さんがああいう風になってからは基本的に3月の末から連絡取ってなかったんですけど、はい。けどなんか LINE が向こうから来て、その流れで僕電話したんですけど、その時に黒川さんが言ってたのは、その大津パパは、もう娘を止めてるっていうか、もうやめてくれ、うん、もうそういうのもういいから手を引けっていう風に、それは広瀬君が関わってた時はそうじゃなかったんですか、うん、最初ですね、もう一番最初、その戦いますっていう記事が出たのが、まあ、フラッシュかな、最初の。その記事が出る前は、そのお父さんはもうその金だけもらってその離脱しろよみたいなことを最初は言ってたみたいです、うん、とは聞きました。うん、ただ、その、彩香さんの方が、私は絶対、戦うみたいなことを言って、それでお父さんは、まあ、娘の言うことだから、押し切られちゃって、まあ、可愛い娘だから、みたいな。まあ、だからもう、それは彩香がそう言うんだったら、みたいな感じで、まあ、結局、まあ、お金出したりとか、いろいろ、まあ、その、法務局一緒に行ったりとか、そういうことを一緒にやってるっていう感じでしたね。そっから、まあ、結構状況がいろいろ変わったじゃないですか。黒川さんは解任したタイミングで電話したんですけど、弁護士さんも、黒川さんに直接電話かかってきて大丈夫ですかみたいな、豊田弁護士からっていう感じだったとは言ってましたけどね。結構一人で突っ走ってる感じを僕は受けたんですけど、確かにお父さんの本音はそうだと思いますよ。やめてほしいっていうのは、まあ、お金だけもらって引いとけよっていうのは本音だと思います。まあ、ただもうね、彩香さんがもうあれだから、性格がもうだ聞かないですよね、そのいくら周りが言っても。それでだ、お父さんも、まあ、可愛い娘だからほっといたらもうなんかひどい目に遭っちゃうから、でもしょうがないから裁判費用を出すかとか、なんかちょっと人連れてきたりはするかみたいな、まあそんな感じだと思いますね、きっと。この人も言ってますけど、ひろゆきさんも金出してしまうそのお父様もあかんよということで、うん、あ、それは本当にそうだと思います、うん、ですよね。金がじゃんじゃん使えるんですもんね、そうすると。使えるんですよね、使えるんですよね、いやだから黒川さんに僕はその時言ったのは、こんだけもう周りが困惑してるんだったら、黒川さんが紹介した豊田弁護士なんだから、その黒川さんを解任してしまうんだったら、僕はもう弁護士おりますとか、言ってもらうように黒川さんが話をするとか、大津パパも黒川さんすいませんって解任ということになってしまってって、裏では黒川さんに謝罪の電話かけてきてたらしいんですよ、パパから。で、そういうふうにパパとも黒川さんは人間関係がまだあるんだったら、娘さん止めてくださいと、でお金も出さんようにしてくださいっていうふうにパパに頼めば、まあパパからのお金が止まって、しかも豊田弁護士も降りたら、もう大津彩香さんって個人一人では何もできなくなるから、それで強制的に大津彩香さんを止めればいいんじゃないですかって、大人3人が豊田弁護士と黒川さんと大津パパ3人が話をして、強制的に止めてあげればいいじゃないですかって黒川さんに言ったんですよ。それできますよね、黒川さんならって言ったら、いやーでもそうなると最終的にパパは娘の肩を持っちゃうんだよねみたいな、今ひろし君が言ってた通りのことを言ってましたね。大津パパは娘の肩を持っちゃうという、最終的にはね、あとちょっとあれ話題変わるかもしれないですけど、この藤倉純一郎についても聞いてくださいって。これあ、ひろしさんですか？なんか会ったことないんで何とも言えないですけど、何なんですかねそもそも。まあファンおじですよね、大津彩香ファンおじその1みたいな。実際自分が選挙を出た経験とかもあるわけじゃないわけだし、まあそれで何を言ってんのかなっていう感じですね、まあただのファンおじその1って感じですね。あとは鴨倉さんに聞きたかったのは、立花、はい、さんが重大発表あるで、みんなもこれがすごい気になってるっていう、はい、直接立花さんから LINE 来ました。その内容もちょろっと書かれてたんですけど、当時ひろし君たちが立花隆が逮捕されるぞって言ってたじゃないですか。最近こそ、まあ、黒川さんも大津さんもあんま言わなくなりましたけど、それがどうなるかとかも多分立花さん言ってくれると思いますよ。それがもしかしてまずいというか、名誉毀損とかそういった話ですもんね。それとかもにも触れるんじゃないですかね。さあ、本当にひろしさんがそのタイミングでやめてよかったっすよね、本当。いや、ひろし君は多分めっちゃいいタイミングでやめたかなと僕は思う、ね、ですよね、うん、やめないでずっとったら、うん、みんなでまとめてなんか裁判とか、あのめっちゃ長い通話音声あったじゃないですか。なんか、ひろし君と、エンターテイナー、折原さん。ああ、折原さん。はいはい。と、大津さんの3人の。あの音声が出てからめっちゃおもろかったけどね。この女の子ってマジでやばいんやなっていうのが、
いろんな人に伝わったと思う。あれでもう どこが殺害予告やねんっていう。行かれてる街で、本当に。もう。みんなでどういかしようってことを考えたんじゃんっていう話で。あなたのためにみんな時間と労力使ってやってんだからさ、みたいな。本当にそうっすね。NHK を、ぶっ壊。